機関車は全員集合。こちらはファールだ。彼はロックス島で長い間、働いている機関車だ。いつも島中を走り回って仕事をしている。彼は長いスピードの経験を発揮している。気さくで賢いのだが、よくトラブルに巻き込まれる。だが仕事はとても真面目で仲間からの信頼がとても厚い。スタークとは親友のような関係を結んでいる。つまり、ファールはとても役に立つ機関車だ。